今日は珍しいっすよ。これの動画では初登場かもしれないですね。来ました、むっちゃおしゃれな料理が。生まれも育ちも京都のおっさんが京都をメインにたまに全国各地でうまいものを紹介する元祖京都食レポチャンネル、チャンネル登録お頼申します。京都へおいでやす、どうみつた京都あきら。はい、本日は、今京都タワーの下までやってきてるんですけども、本日は7月からスタートさせていただいてますミスター京都あきと京都老舗、チェーン店まゆずみグループさんとのコラボ第12弾です。はい、今日はですね、むちゃくちゃ人気の駅前の居酒屋さんの方に向かわせていただくんですけども、そちらのお店は説法来というお店で、以前ね、あの京都駅ビルの東ゾーンのお店の方にはランチをいただきに行ったんですけども、本日はそちらで、夜の部、はい、居酒屋部門一杯飲んできたいと思いますんで、よろしくお願いいたします。そしたら行ってくるぜ、ゴーゴーゴートリプルゴーレスゴー、行ってきます。はい、やってきましたよ、京都ヨドバシカメラ。ほんであちらが京都駅前ですね。はい、そしたら行ってくるぞ。ということでやってきましたよ、こちら、京都の下、この上京都、はい、これ京都の下にカラスマ通り沿いに松本清があって、この横なんですよ、この横。こちらの京野菜料理、説法来というんですね。はい、今から聞かせてもらいます。入ってよ。この行ってきます。すごいぞ、すごいぞ、ここは。カラスマ通りに面して、おしゃれやな。こちらのお店はね、こういう形で京野菜料理の美味しいお店になっておりまして、はい、ということで本日は、まゆずみグループさんの説法来さんのお店のタワー店やってきました。もう見るからにね、なんていうか大人の隠れ家的な、そんな感じの居酒屋で、すごいもうゆっくり落ち着ける感じなんですけども、はい、こちらは京野菜料理をメインとしたいろんな料理がいただける、そんなお店になっております。ということで行くぞ、生550円。入れ物もこんな感じで非常におしゃれな感じで、スーパードライ、いやよく冷えてますね。来ましたよ、本日の第1品目、非常におしゃれな料理が来ました。
京水菜とエビの湯葉巻きということで、綺麗ですね。色合いも豊かで、はい。でこんなタレがついてますね。したらいいところ食べてみましょう。したらいただきます。始め。もうこの日はタレはね、さっぱりごまだれ、水菜のシャキシャキ感とエビのプリプリ感、それが合わさってむちゃくちゃ美味しくなってます。はい。ほんで周り湯葉ですね、ふわっとした湯葉でむちゃくちゃうまい。来ました、むっちゃおしゃれな料理が。はい。これは何になるんですか。説明させていただきます。はい、こちらからトマトの白がけ、はい、こちらがもろこし豆腐、はい、こちらにしんなす、こちらが南京のそぼろ煮、はい、こちら冬瓜とエビの柚子味噌がけ、真ん中旬野菜のあひたしになってます。ありがとうございます。はい、失礼いたします。はい、すいません。すごい綺麗な料理になってますね。ということでね、こういう形で旬の食材を使った、おばんざい各種ですね。これいいですね。これいろんなお野菜がいただけて1375円、お値打ち商品ですね。はい、もらっていきます。これだけいろんなお惣菜がついてこの料金はかなりお値打ちだと思うんですけど、トマトの白がけ、これ見てください。なんというか涼しげな、みずみずしい感じで。いただきます。あ、甘い、むっちゃ甘いトマト。ほんで白がけ、これあの豆腐っぽいですね。豆腐っぽい、うん、さっぱりしててむちゃくちゃ美味しいですわ。ほんでこちらもろこし豆腐、わ、これ初めて食べるわ。むちゃくちゃトウモロコシの味や。もう甘すぎず酒にも合う感じで、いや、むちゃくちゃ美味しいですね。うん。続きましてニシンナスですね。うまそうに炊かれてますよ、このナスビもね。これむちゃくちゃ味付けが上品。うん。もう京料理ですね、京野菜の京料理。うん。ニシン美味しいわ。もうニシンそばに入ってるような甘み漂うニシンで、ホクホクで美味しい。南京のそぼろ、あ、これ駅前のランチにもついてたわ。これうまいやつや。これむっちゃうまかったよ。うん。かぼちゃとあのそぼろ、それが和えられてて、むちゃくちゃ、あのかぼちゃはとろっとしてるんですけど、その中からあの肉肉しいそぼろが出てきて美味しいんですよ。これ、これですね、冬瓜。もうこれはどっかで旅館来てるかのような味やな。もう京料理、懐石料理。水菜、毎日こんなんいただけたら体にいっそ。はい、じゃあ2杯目、京都はんなり米焼酎。うま、この焼酎飲みやすい、うん、普通の焼酎にはない香りがある。はい、続きまして、来ました、京野菜入りの串カツ盛り合わせ693円。来ました、うまそうですよ、揚げたてですね。このお店結構安いですね、料金。料理見るからにもうほんま京料理っていう感じで、結構お高いんかなと思ったけど、全てが安くてね、いただける、そんな感じですね。はい。いや、何やろ、いろんなのがついてるんですけども、俺こんだけ7種類ついてるんですよ。お値打ちですよこれ。ちょっとまずエビからいこうか。エビいきます。うん、揚げたてサクサクで、ソースがむちゃくちゃうまい、濃厚で甘いソースで、これ野菜に合うと思う。何かわからんけど、
どんどん行きます。ナスビ、うまっ。揚げ方が職人技ですわ、この料理。うまっ。衣もやばい。もうサクサクどころか、もうそれ超えてもうザクザクですね。めっちゃうまい。歯ごたえが最高。いや、ほんま料理によってね、もうこんな京野菜がこんな贅沢に、はい、めちゃくちゃ美味しくいただける。野菜苦手な方でもね、食べられます。めっちゃうまい。はい、そしたら本日の締めです。ご飯もの、今日は珍しいですよ。俺の動画では初登場かもしれないですね。なんとお茶漬け、お茶漬け言いました。鮭、明太子、梅干しがあるんですけど、鮭ですね。はい、ほんでお茶漬けには漬物がついてくるんですけど、さらにこちら京漬物の盛り合わせ、はい、638円。安いですね、こちら。ほんまにお茶漬けは528円となってます。いや、ほんま高級店かと思ったけど、お値打ちですわ。はい、じゃあお茶をこう回すように注ぐんが通の技ですよ、これ。知らんけど、京都に感謝していただきます。どう、漬物から、うまっ。京都に生まれてきてよかった。もうこれだけでも日本中一生飲めるね。キュウリ、見かけは浅いけどしっかり使ってるね、これはね。塩味でね、塩でしっかり使ってる。ほな、お茶漬けいきます。囲みます。うまっ。お茶漬けってこんなにうまかったですね。もう僕あんまりご飯食べへん人間なんで、めったに食べることないですけど、いや、これは美味しいわ。わさび入れて、うそ、最後はな。もう今日は改めて京都に生まれてよかったなと思ったわ。はい、いや、京野菜ほんまうまい。うまいっすわ。どこの野菜よりもうまい。どれも甘いしね、香り豊かいし、最高です。皆さん、このお店もね、ほんまお値打ち料理で、京野菜のもう懐石と言ってもおかしくない料理がいただけますんで、はい、皆さんぜひね、いっぱい飲みに来ていただきたいと思います。めちゃくちゃ美味しかったです。お疲れ様でした。はい、ということでごちそうさまでした。本日はこちら京都駅前の説法来京都タワー店の方に寄せていただきましたけど、いや、うまかったですね。ほんまの何べんもやけど、こんな京野菜のあの懐石料理みたいなやつがこの値段でいただける、ほんまむちゃくちゃ料理もうまいし、はい、ほんで野菜のうまさが伝わるんで、皆さんぜひね、食べに来てください。はい、いや、うまかったです。また来たいと思います。ということでごちそうさまでした。それではチャンネル登録よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。ご視聴いただいている皆様、愛してまーす。ありがとうございました。うまかったね、ほんま。全部がうまかった。ありがとうございました。